おはようございます。皆さんいかがお過ごしですか。4月25日25回目の生ライブをそれでは始めさせていただきます。よろしくお願いします。まず、懐かしいナンバーで、パットブーンという人が、歌って大ヒットした砂に書いたラブレターを、ピアノで弾きます。砂に書いたラブレターという曲でした。風よ吹け吹け歌いましょう。風よ吹け吹け
3曲目はですね、今私詩集を持ってるんですけど、この詩集を書いた鈴木千夏さんという方なんですけど、この方は小学校2年生の時に病気が元で、全身の麻痺になってしまい、言葉も喋れなくなってしまったんですね。そういう人なんです。何でもできたから一夜にして何もできなくなった人がいます。一生懸命リハビリをしてようやく文字が書けるようになって、でこの詩を158編の詩を書きました。ぜひお聞きいただきたいと思うのが、神様の約束という詩です。それを今から歌ってみたいと思います。聴いてください。私たちを
私たちが忘れていがちなことを思い出させてくれる、思いつかせてくれるんですね。本当にこういう世の中、今の時代だからこそ、この子のメッセージを謙虚に受け止めていきたいなって改めて思いました。今日はありがとうございました。今日一日ね、健やかにお過ごしいただきたいと思います。頑張りどころです。表出ないで、まあ、出てもね、密集しない、もうとにかく接触しないで過ごしましょう。それではまた明日お会いしたいと思います。ありがとうございました。